ベトナム貿易振興庁長官ウー・ハフー様、そしてオンライン通じてご参加の皆様、本日は多数の方に本セミナーにご参加いただきまして誠にありがとうございます。共催者として一言ご挨拶を申し上げます。新型コロナウイルスの世界的な感染拡大の影響は今も続いており、世界経済に大きな影響を落としております。今月8日に世界銀行が公表した世界経済見通しにおきましては、来年2021年の世界の成長率はプラス 4.2% 成長と回復を予想しているものの、今年2020年の世界成長率はマイナス 5.2% が見込まれ、新興途上国経済においてもマイナス 2.5% 成長と、統計が始まった1960年以降で最悪の数値と予想されております。 ASEAN に目を向けますと、タイ、マレーシア、そしてシンガポールで軒並み今年度のマイナス成長が予想されるものの、ベトナムはプラスの 2.7% の予想、これは IMF の予想によりますけれども、なおベトナム国内の予測によりますと、ハノイ国家大学ベトナム経済政策研究センターによりますと、今年度の経済成長率は楽観的な見通しで 5.5%、 中間的な見通しで 3.9%、 悲観的な見通しで 1.7% と予想されております。これらの今後の経済成長の見通しは、新型コロナウイルスの拡大がベトナム国内だけでなく世界的に抑え込めるかどうかにかかっていると言えます。昨年までのベトナム経済を振り返りますと、好調な製造業が牽引いたしまして、 GDP は 7% 前後の高い成長率を継続してきました。携帯電話、電話部品、繊維、縫製品、コンピューター、電子製品、電子部品の輸出が最大で黒字幅を更新してきておりました。輸入の方も同じ産業が上位に来ており、海外との水平分業が行われ、バリューチェーンを形成していることを伺わせる輸出輸入構造になっております。この貿易構造を見ますと、海外直接投資により創設された外資系企業による輸出入ばかりでなく、契約に基づく貿易を取引を行う地場の企業による輸出入が多いことが分かります。第一の輸出入品である携帯電話部品は主として外資圏の企業が行い、第二の繊維縫製品はサブコントラクティングといわれる業務委託での地場企業による貿易です。私ども日本 ASEAN センターでは、西 ASEAN 間の新たな貿易形態の促進といたしまして、前者の外資系企業によるすなわち親会社子会社の関係ではなく、後者の契約に基づく取引を行う非出資型の国際生産および同形態の貿易に注目した事業を行っております。この非出資型国際生産の定義に従いますと、ベトナムからの輸出全体のおよそ 35% 程度が非出資型生産の下で行われる貿易、具体的には衣服の 80% 以上が業務委託、コーヒー豆の 30% 以上が契約農業の形態によるものと考えられております。ライセンス契約やフランチャイズ契約、ホテルなどによく見られる管理運営委託などを含めたこうした形態による貿易の在り方は世界的なトレンドとなっており、企業運営の面からも地域統合に貢献しております。皆様もご存知の通り、ベトナムは新型コロナウイルスの対策を最も効果的に行った国の一つと言われております。人口が約9600万人のベトナムでは現在、感染者数が330名程度に抑え込まれており、死者も確認されておりません。ベトナム政府は感染抑制の成果を積極的にアピールし、
海外からの投資や観光客を呼び込むことで経済の立て直しを加速させるとともに企業活動への支援を強化しております。今回ベトナム貿易振興庁の呼びかけにより、ベトナム側より日本企業との業務委託生産の受注やビジネスパートナーを希望する農業、食品、日用品、医療品などの製造企業を中心に40社の参加がありました。参加いただきましたベトナム企業には、この後一般財団法人対日貿易投資交流協会ミプロの貿易アドバイザー柴田正幸氏による日本の食品を含む一般製品に関する輸入規制についての講演をお聞きいただき、製品を日本へ輸出する際の注意点について理解いただければと思います。また日本企業の皆様には第2部でのビジネスミーティングにてご関心のあるベトナム企業の企業紹介、製品説明をお聞きいただき、その先の個別でのミーティングにつなげていただければと思います。今回ベトナム貿易振興庁、駐日ベトナム大使館商務部、そして国際機関日本 ASEAN センターの3社が協力してオンライン上でのビジネスミーティングの開催に至りました。私どもではコロナとともに生きる時代にあった新たな経済の在り方を模索しながら、皆様のお役に立つ情報のご提供や活動内容の充実に努めてまいりますので、ご支援ご鞭撻のほど引き続きよろしくお願いいたします。本日のイベントに関係する先端の事業として2つほど紹介いたします。一つは先週の開催でしたが、最新ベトナム観光ウェブセミナーと題し、ベトナム政府の受け入れ準備の現状報告や北部や中部の観光地を紹介するウェビナーを開催させていただきました。多くの方にご参加いただきありがとうございました。2つ目はベトナムを含む ASEAN 後発加盟国の企業向けに輸出能力向上の一環として、本年10月頃にデジタル産業を対象としたセミナーおよびワークショップをベトナムにて開催する予定です。私どものこうした事業が日本とベトナム企業の結びつきのお役に立ち、より多くの良きパートナーが得られることを期待する次第です。本日のイベントが今後皆様のベトナムとのビジネスにおいてお役に立てることを期待し、私の挨拶とさせていただきます。ありがとうございました。